めっちゃ欲しい。どんな感じ？いける。もうこのキャラ受けすぎ。もうちょっと来月のトップページのあれじゃわど真ん中じゃわこの動き。いい撮った方が可愛いよ。いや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 。ちょっとこっち見てください。はい。どう思います？なんかお目がない方が面白いよな。中を赤く塗ってれば。ああ、明日はそっち。うわ。いろいろ要望が。注意してください。赤鬼から。